このカレーチャーハン、これがなんかめちゃめちゃ美味しいらしいよ。てか香りがもうすごいいいよね。いいよね。食欲めちゃそそる。おうおうおう。どうも柴です。今日はですね、都会に来ております。見てください。オフィス街に顔面がいます。そんなことはどうでもいいんです。このね、オフィス街でサラリーマンの皆さんに超愛されてる中華屋さんがあるらしいんですよ。うんうんうん、でそこはね、何やらもうおばちゃんがすごいなんか優しくて、ほんまにサラリーマンの男性率 9.5 割ぐらい、もう昼になったらもうスーツの人間ガー入ってもうめちゃめちゃなんかにぎわってるらしい。おうおうおう。でそこでもなんと美味しいのがカレー焼き飯、これがなんか絶品らしいんで、うんうん、早速ちょっとね調査に行きたいと思います。ほんでどこ？そこやねんけど、なんかお昼のオフィス街ってめっちゃいい匂いするな。するな。ということでこちらクレンドさん、ここのカレーチャーハンが絶品らしいから早速行きましょう。はい。はい、ということで何にしようかな。とりあえずちょっと聞いてみるわ。すいません。天津カレーチャーハンの天津カレー、卵乗ってるカレーチャーハンの台と。で、あと、なんかボリュームあるやつって、あとはなんかあります？麻婆丼。あ、麻婆丼。ほな、麻婆丼の台お願いします。台？はい。はい。でね、この店のすごいところが、うん、さっきずっと待ってたやんか。おうおう。一元さんより常連率 98%。せやな。そのうちの 2% は僕らやから、おうおう部外者。おうおう。もう、そこ、前通れやん、人。人どうだ？お、今日は何か食うみたいな。そうやね。二度ともみたいな。寄っていく。あ、ほら、おっぱい開けるわみたいな。そんなノリやったな。確かに。吸い込まれて、じゃんじゃん吸い込まれて言った。ということで、熱々の麻婆丼。これめちゃめちゃうまそう。なあ。うん。なんか具材がめちゃめちゃ入ってる感じやし、すごい香りが。スパイシーですごい食欲そそる。いいね。うんうん。やけどする案件やけどな。そやな。ということでこれが美味しいやつや。このカレーチャーハン、これがなんかめちゃめちゃ美味しいらしいよ。てか香りがもうすごいいいよね。いいよね。食欲めちゃそそる。うんうん、いただきます。じゃあまずやっぱこっちからいきますね。カレーチャーハン、硬い感じだと思ったら意外に半熟やね。おうおうおう。柔らかい。うん、卵といったらもう最高やね。ご飯と卵の分量がさ、うん、おかしない台にしたら、うん、卵とダブルでいったら、うん、めっちゃバランスいい。ほんま？結構ねしっかりとしたカレーチャーハンで味付けがしっかりしてんのよ。で、このトロトロの卵、ほら見てこれ、意外にトロトロでしょ。うまいな。このトロトロの卵と一緒に食うとベストマッチ。カレーに卵入れたみたい。ベラボーにうまい。うまい。結構ピリ辛。あ、そうなんや。結構ピリ辛やけど、ベラボーにうまいこれ。だいぶ辛いな。よ、止まらん。うん。シバこれめちゃめちゃ好きです。シバが好きな、うん、麻婆丼。うん、甘いとかそういう味付け結構本格的なんですよね。うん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 、やねんけどさっぱり食べれる。あー、うん、なるほどね。さっぱり食べれるわ。
辛さもほんならすっきりしてるんやな。辛さは結構辛いよ。すっきりし、すっきりしてないん。すっきりはしてる。まあまあ、うま辛やね。あ、なるほどね。スタミナがめちゃめちゃつくって感じ。ほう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 、うん。昼からの営業頑張れるやん、うん、ほんなら。これは、ぜひとも食べるべき一品です。あ、麻婆丼。うん、え、カレー焼き飯じゃないの？いや、カレー焼き飯、感動するけど、こっちがうますぎて、うん、これ食べるべきって。ああ、なるほど。うん、頼んでよかった。おうおうおう、うん、ほな、昔からサラリーマンの胃袋たちを満たしてきた、うん、麻婆丼やな。お、うん、幸せやわ、うん。ちょっと喉はピリピリしますけどね。みんな食べたら行くの早い。だってもう時間。そうか。そうかそうか。みんな仕事やから。そうか。寝巻きのやつとは違うな。せや、寝巻きのやつとは違うね。うまい。うん。お母さん、あのランチタイムが終わったら。つくとか言ってたけど、うん、全然つけへんもんね。なあ、うん、全然つけへん。逆に増えだしたもんな、うん、ランチタイムを避けてランチする人、うん、時間差ランチ。うまいわ。ああ、この量でこの値段安いね。うん、うまいな。うん、うん、そらみんな来るわ。でも早くなランチタイムなくなんで、うん、昼休みが、うんうん、早く並んでるもん。食べました。デブになった。いや、麻婆丼結構このあんがあるから、そう、うん、食べやすい。はい。美味しかった。ありがとうございます、ほんまに。あ、卵の食べ過ぎに強い。営業妨害。営業妨害。おいててそのカウンターへどうぞ。食べ終わったらマスクを着用して話してください。賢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 い。常識ができてる。卵は1個はちょっと困りますね。ごちそうさまです。はい。ありがとうございます。ごちそうさまでした。ありがとうございました。またお願いします。ありがとうございました。こちらこそお帰り。ありがとうございました。お無事なわけに。あ、ありがとう。何が美味しいですか？これ黒豆。これ私おばちゃんここねやな。うん、たら若いからいろんなどうぞ。あ、僕はフルーツとこれ。そう、まあ一般持って帰る。これ遠慮しないで。車の中で舐めといて。ありがとうございます。さすが大阪のおばちゃんや。大阪。おばちゃん持って帰って。ありがとうございます。ごちそうさまでした。どうもありがとうございます。ありがとう。はいはい、いっぱい笑った。ありがとう。ありがとうございます。これぞ大阪やで、アメちゃん。絶対けどな、大阪のおばちゃんってな、この黒アメ持ってるよね。せやな。絶対持ってる。黒豆絶対持ってるからね。シンプルでうまいんや、それが。あと、あれ何やった、あれ、カッコンと黄金と、そうそう、黄金と、カッコンと風邪薬やないか。絶対持ってるよな。持ってる。いや、ここほんまになんかもう人情食堂やね。せやな、うんうん、だから一瞬並んでる時はさ、ちょっとさ入りづらいなみたいな感じしたけど、うん、中入ってみたらもう全員めちゃめちゃいい人。そやな、うん、うんうん。あとテレビは全部ね、取材断ってるらしいんで、テレビにも出てない。これも超穴場なんで、ぜひとも皆さん、まあそうやな、
あサラリーマンの人が入られへんくなったら困るから11時くらいに行ってあげたらいいんちゃうかな。そうやな、時間ちょっとずらしてね、うん、そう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 、うんうん、でもサラリーマンの人も、うん、俺見えてたけど、うん、結構気ぃ使うた2回ぐらい前往復して中の様子見てからあ行けるな思ったら来てたよ。あそうか、昼休みの時間に間に合わんとかそういう計算があるから、そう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 、今日は行けるかなみたいな、あ今日は行ったら行こうぜみたいなそうそういうことかだからおばちゃん、あ今行けるよみたいな感じで言ってて、そうやね、そうやね、気づいたら言ってくれるよね。そういうことか。いやこういう食堂ねほんまにね残ってほしいんで、ぜひとも皆さん応援してあげてください。ちなみにですね、芝の今日の主な栄養成分、米8割米やな、9割米かもしれない1割卵子供も書いてたやろ卵は食べ過ぎになってお前はということで本日もありがとうございました。ぜひみんなおばちゃんに会いに行ってあげてください。ではね、恒例の料金を支払うシリーズいきます。都会なんでね、ちょっと怖いよね。うっ今日食った、今日食った飯より高いやんけこれ。もう一個名物の丼食えたやんこれちょっと高すぎ。ちょっと待って、僕なんか看板のなんかマジックに食らってんけど、ちょっと待って、看板がさなんかマジックあってんて、そこ見て、あ土日祝か1300円は帰ろう、お金なくなった、お腹いっぱいになったけど財布からポラって思った、帰ろう。出せと、おうなるほど、右よし左よし